こちら、山の方の、粘土質の畑になりますが、そこの木が大きくて、すごい葉っぱ茂って、影になってるんですけど、やっぱ日が当たってるところと比べると、全然生育が違いますね。ちっちゃいです。ここぐらいまでですね、やっぱり、日が当たらないと、トウモロコシ大きくならないっていう。切りたいところですけど、切ったらなんか問題になりそうな雰囲気があるので、日陰になっちゃうんですよね。全然管理されてないんですけど、でも人の地面やし、やめときますが。手前小さいです。で、まあ歩いてると硬いところと柔らかいところが地面あって、あそこら辺の前の方ですね。前の方大きくて、あそこら辺結構柔らかいんですよね。っていうのも、秋頃ですね、落ち葉が溜まって、ここに積んであったりして、ここ結構柔らかかったりするんで、やっぱり地面の柔らかさっていうのは結構大事なのかもしれないです。で、ある程度大きくなって根っこ張ってるかなって思ってるんですけど、こうやって、やっぱり日中になると葉っぱがどうしても巻いてきちゃうんですよね。気温が上がって。で、最初の定植後、初めの方に根っこが傷んだっていうのが結構、後になっても尾を引いてるのかなと思います。最初、あんまり無理して、肥やしがっつりやらずに、根っこ傷まない程度に、ほどほどにした方がいいですね。この感じからすると。どうなるかなっていうところですけど。この畑結構、初めの方、葉っぱがしおれて根傷みしてたみたいなんで、まあできることはやって最後まで栽培しようと思ってますが、どうなるでしょうか。じゃじゃんと。イチジク取れました。今年初めてのイチジクです。イチジクの木一本だけ畑の横に植えてあって、毎年取りながらジャム作ったり、コンポート作ったりして食べてますけど、すごいですよね、イチジク。一年でこんなに木が茂って、秋とか冬になって葉っぱが落ちたら枝、ほとんど落とすんですけど、もう1.5メーターぐらい毎年伸びますよね。すごい生命力というか成長量ですけど、もうほたほたになって、いい感じです。これとか、ケツ割れてるんですけど、もう柔らかくて、結構食べても雨降ってないんで、すごい甘くて美味しいです。砂地の箒畑ですが、支柱を立ててます。で、結構箒なんで地面が締まってて、ただ体重かけて支柱刺すだけだと結構あんまり刺さらなくて、このアースオーガーを使って穴をあらかじめ開けてそこに刺しました。で、これで一応完了ですね。一通り刺したので、今生えてるやつが上に伸び始めたら、紐張って、ハウスバンド張って、で、風対策としたいと思います。トウモロコシ畑です。風、台風が、また南の海上に2つほどできたんで、台風来るかなと思いますんで、ハウスバンドを張っていきます。支柱にくくりつけて、風対策します。はい。紐張りました。こんな感じです。で、今日もすごい気温が上がって38度まで行ったんですけど、現在はだいたい37度ぐらいみたいですね。で、まあ、見てわかる通り、すんごい葉っぱがくるくるで、朝一回水まいたんですけど、いや、なかなか、やっぱ生育初期に根っこが傷んだのが、だいぶ後まで尾を引いてる感じがしますね。すごいくるくるで、毎日毎日、この昼間になると、もう10時ぐらい、9時10時ぐらいになると葉っぱが巻き出して、
あ、水欲しいんやろなって、でも吸えてないんやろなっていうのが見てわかるんですけど、もう全部だいたいそんな感じです。なので、まあ残念ながら今作もちょっと失敗みたいな感じですけど、どうしようかなっていう。ヤングコーンとして、まあ実はここ実ですね。ここ1つ2つ3つぐらい出てくるんで、ヤングコーンとして出すかどうするかみたいな思ってるんですけど、悔しいですね。1つのミスが大きな失敗になりますね。やっぱりいろいろ試すのは、区画を狭く設定して、そこでいろいろ試験するのがいいですね。いやーって思って全部同じようにやると、まあ当たり前なんですけどね、小さい区画で試験してってやるのがちょっと面倒で、全部えいやーってやったらこんな感じで失敗もしちゃうんで、次からはいろいろ試行錯誤するところは小さくして、ある程度普通に栽培できるようにやっていこうかと思います。教訓ですね。雌花の方が検視してきました。出てきましたが、結構葉っぱがくるくる巻いて水分がなくなってる感じがするんですけど、まあ夕方になるとまあ大丈夫そうには見えるんですけど、このままいったら多分実がついてもしぼんでしまっていいのにならんと思いますね。で、さらに上の方の葉っぱがこうやって白くなっちゃって、もうしおれっていうか限界突破して、もう枯れ始めてるっていうので、なんか残念な感じです。多分この畑は大体失敗しそうな感じですね、全部。なんかトウモロコシは実がついてる上の葉っぱから光合成したものを実に溜め込むみたいなの論文みたいな記事を見たことあるんで、上の葉っぱが枯れちゃってるのが大ダメージですね。いやー、毎日天気良すぎて水やりも頑張ってるんですけど、ちょっと間に合ってない感じがします。っていうところで、まあ今作はちょっと半分諦めモードなんですけども、で来年どうするか、来年の春作とかどうするかなーって考えてるところなんですけど、この畑の上にですね、上に、おがくず堆肥を10センチぐらい詰めたらいいかなと思ってます、全面に。そしたら、まあ、これ見てもらってもわかるように、表面の土が結構団粒構造にできてて、水も、染みていくし、土の保水力も上がるっていうことで、有機物マルチ10センチの厚みでやるみたいな形を考えてます。まあ、まだ今作も終わってない中で、こんなこと考えてても仕方ないんですけど、まあ、これを見ても、葉っぱがもうダメになってて、なんかほ、あの、ゆうずいの方も、なんか白っぽくて、花粉が出なさそうです。こいつとか。この下の方は大丈夫そうなんですけど、この上の方とか、なんか花粉が水分なさすぎてダメそうですね。残念賞です。で、まあ残念賞なんですけど、今日の夜、これからですね、今夕方なんですけど、多分あそこら辺の雲がやってきて雨が降る予定なんですけど、どうなるか。ちょっとザーって降って土に飴染みてほしいんですけどね。どっちにしろ。もう雨乞いするしかないですね。雨降ってください。